大平義信君。日本共産党の大平義信です。いじめ防止対策推進法が施行されて3年が経ちました。しかしその後もいじめを苦にした子どもたちの自殺が後を絶ちません。今年8月、青森市に住む中学2年生の女子生徒が列車に飛び込み、亡くなるという事件がありました。前日まで伝統芸能の津軽手踊り、この全国大会に向けた練習にも励んでいた。しかしスマートフォンにはストレスでもう生きていけそうにないです、もう二度といじめたりしないでください、などと書き残して自ら命を絶ってしまいました。先日ご遺族にお会いしお話も伺いました。お父さんは言葉の暴力は目に見えない傷を心に負わせてしまう、言葉で人は死んでしまうし、言葉で人を殺してしまうこともある、その恐ろしさをずっと言い続けていかないといけないとおっしゃっていました。子どもたちを取り巻くこうした苦しみや叫びに私たちは改めてどう向き合い、どうやってその命を守るのか、今日はその対策について質問をしたいと思います。まず松野大臣にいじめについての基本的なご認識をお伺いしたいと思います。いじめはどの学校にもどのクラスにもまたどの子どもにも起こりうるものだと考えますが、大臣のご認識をお伺いしてください。松野文部科学大臣。国のいじめ防止基本方針においては、いじめはどの子どもにもどの学校でも起こりうるものであるとしており、文部科学省としてもご指摘の点については認めているところであります。また国立教育政策研究所の追跡調査では、小学4年生から中学校3年生までの6年間で暴力を伴わないいじめについて被害も加害も約9割の児童生徒が経験しているとの結果が出ており、このことからもいじめはどの学校でもどの子どもにも起こりうるものと考えております。大平義信君。認識を共有しているなというふうに思います。だからこそまず何よりもいじめの発見、認知が大事で、教員たちが子どもの様子を、そしてその変化をしっかり把握し、見守り、対応することが求められていると思います。しかし現状はどうか。この間、いじめの認知件数は増えたという報道もありましたが、その一方で、いじめは1年間で1件もなかったと報告をされた学校が、今全国にどのぐらいあるのか、昨年度の調査の数字をご紹介してください。藤原初等中等教育局長。お答え申し上げます。文部科学省が把握しております平成27年度の1年間で一件もいじめがなかったとしている全国の小学校、中学校、高等学校、特別支援学校の数は14,014校でございます。これは学校総数に対しまして 36.9% の比率でございます。大平義信君。全国で約4割弱の学校が1年間でいじめは1件もなかったと報告をされています。先ほど大臣がご答弁ありましたとおり、どの子にもどのクラスにも起こりうるといういじめが1件もなかったと報告されているわけです。例えば小規模の学校で、本当に1年に1件もなかったという学校は なくはないかもしれませんが、しかし4割のうち少なくない学校でいじめの認知がされておらず、まだいじめの対策のそのスタートにすら立てていないという現状だと思います。3年前の同じ調査でも 42% そうした学校があるとの数字でした。この間ほとんど変わっていないのが実態であります。さらにはいじめを認知、発見をしたにもかかわらず対応を行わなかったことが問題を大きくさせ最悪のケースになってしまったと、そういう事例も各地で起きています。文科省がまとめたいじめ防止対策推進法の施行状況についてでは、いじめ防止法が施行されて以降に発生した
いじめが背景にある実施事案について、具体的な学校の対応が紹介をされています。いじめの疑いを発見したときに、こうした学校がどう対応したのかについてご紹介ください。藤原初等中等教育局長。お答え申し上げます。いじめ防止対策推進法施行後に発生いたしましたいじめが背景にある自殺事案につきましては、調査報告書をまとめた資料を国のいじめ防止対策協議会に文部科学省から提出をしております。そこでの記述でございますが、一つ目の事例といたしましては、アンケート調査を年6回実施し、いじめが疑われる記載があったが、学校では特に確認を要するものとは捉えなかった。またその後のアンケート調査を2回連続して、亡くなった生徒が提出していない状況であったが、学校は特段の対応をしなかったという記述でございます。また2つ目の事例でございますが、定期的に実施していたアンケートの結果について、亡くなった生徒の回答に変化が見られたものの、十分な分析をして対応をしておらず、また保護者からの相談等、学校として個々の事例を把握していたが、学校はいじめとして認知して対応していなかったという記述でございます。委員長、大平義信君。いじめを認知した際の対応の不十分さが、まさに先ほどあったように取り返しのつかないところにまで問題を大きくしてしまっております。その点でもう一つ看過できない事例があります。いじめを認知したが謝罪をさせてそれで解決をしたと、それで支援や見守りを終了してしまうというケースです。文部科学省の問題行動等調査においていじめの認知件数のうちすでに解決解消されたとされたもの、そうでないものの内訳についてご紹介ください。藤原初等中等教育局長。お答え申し上げます。文部科学省が把握しております平成27年度のいじめの認知件数は224,540件でございます。このうちいじめが解消しているものとされているのが199,025件でございまして 88.6% の比率でございます。なお いじめがその一定の解消が図られたが継続支援中のものにつきましては26,43件、これは 9.2%、 それから解消に向けて取り組み中のところが4,163件、 1.9% となっております。大平義信君。約9割の学校、約9割のいじめが解決をしたと報告をされているわけです。大臣、この結果についてどのように思われるでしょうか。松野文部科学大臣。先ほど政府参考人が答弁したとおり、平成27年度に認知されたいじめのうち大部分が解消していると報告をされています。しかしながら文部科学省に設置したいじめ防止対策協議会の議論の取りまとめにおいてはいじめが解消に至っていないにもかかわらず謝罪をもって解消とし、支援や見守りを終了するケースがあると指摘されており、何をもって解消とするかは慎重な見極めが必要だと考えます。また同じ報告書において学校はいじめが解消に至るまで被害者への支援を継続すること等を徹底するとされています。いずれにしてもいじめの解消については安易な判断を避け、解消とされたいじめが再発することがないよういじめの被害者を守り通すことを第一とし、最新の注意を払いながら対応する必要があると考えております。大平義信君。私も大臣のご答弁と同じ認識を持っております。いじめ問題は何よりもまずいじめられている子どもの安全を確保すること、そしていじめ加害者のいじめ行為をやめさせなければなりません。そのためには現場でよくやられてるんですが、喧嘩両成敗とか握手で仲直りとか、こういう表面的な対応で解決解消したとするのではなくて、
いじめの加害行為の、またいじめの加害行為のみに対して直接の指導をするというやり方ではなくて、やっぱり加害者にいじめは人権侵害であり暴力であるということをしっかり理解させるとともに、加害行為をしている子どもたちの背景を、想像し、優しく寄り添い共感しながら継続した支援を行うことが不可欠だと思います。だから実際には解決に向けては一定の時間が当然必要になってくるというふうにも思います。こうしたそもそものいじめ認知の問題、そして認知をしてからの対応のまずさの問題は、いじめから子どもたちの命を守るためにも早急に改善をしていかなければならないと思います。私はそのための対応として2つの問題について伺いたいと思います。一つは、教員自身がいじめに対して誤った対応をしないように、いじめ対応のスキルを育んでいくという点です。残念ながら現場では少なくない誤った認識と、またそれに基づく対応が行われていると言わざるを得ません。先ほど紹介した例に加えて、例えばいじめの被害者に対して、あなたにも原因がある、嫌だと言えないあなたも悪いなどの、いわゆる被害者責任論とその対応があると思います。いじめ自死遺族らで作る NPO 法人ジェントルハートプロジェクトが今年7月に行ったいじめに関する教員対象アンケートでは、いじめられる側にも原因があると答えた教員が男性で 33.4%、 女性で 23.8% いました。松野大臣にお伺いしたいと思うんですが、私は被害者責任論はいじめが人権侵害であり暴力であるということを見ずに、いじめ被害者を大きく傷つけ信頼を失う重大な誤りだと思いますが、大臣のご認識を伺いたいと思います。松野文部科学大臣。ご指摘のような教職員によるいじめられる側にも問題があるというような認識や発言は、いじめている児童生徒や周りで見ていたり林立てたりしている児童生徒を容認するものにほかならず、いじめられている児童生徒を孤立させいじめを深刻化するものであり許されないと考えております。大平義信君。こうした教員の誤った対応によってさらに子どもが傷つけられるようなことがあってはなりません。そしていじめの解決どころかもっと深刻化させてしまうような指導の現状は、直ちに改善をしていかなければなりません。いじめ対応のスキルを教員の中に育んでいくためには、そのことに特化した研修の実施と充実、改善が重要だと考えます。そこで文科省に伺いますが、いじめの問題に関する校内研修を実施したその学校の割合はどう推移しているでしょうか。藤原初等中等教育局長。お答え申し上げます。文部科学省が実施いたしました児童生徒の問題行動等生徒指導上の諸問題に関する調査によりますと、いじめ問題に関する校内研修を実施したという項目につきましては、全学校数のうち平成24年度が 68.8%、 平成25年度が 70.3%、 平成26年度が 71.3% となっております。また平成27年度につきましては、いじめの問題に関して職員会議等を通じて教職員間で共通理解を図ったり校内研修を実施したりしたという項目で調査を行いまして、全学校数のうち 95.6% の実施状況となっております。大平義信君。この27年度になってこの数字が一気に増えているものですから、不思議だなと思ってこの調べてみましたら、先ほど局長からご答弁あったとおり、この年から聞き方が変わってるんですね。27年度からはこれまで2つに分けていた
いじめの問題に関して職員会議等を通じて教職員間で共通理解を図ることと、そしてもう一つ校内研修を学校で実施したというこの二つに分けてたものがまたはということで一つの設問になっているわけです。ですからどちらかをやっていればカウントされるということになっているのであります。なぜこうした質問項目に変えたんでしょうか。藤原初等中等教育局長。お答え申し上げます。委員ご指摘のとおり平成26年度までの調査におきましては項目を2つに分けて調査をしてまいりました。平成27年度の調査を実施するにあたりまして調査項目全体についての見直しの検討を行いました際に形式的な校内研修という名称の以下にとらわれずこの2つの調査項目につきましてはいじめ問題について学校内の教職員間で共通理解を図る取り組みを実施しているという意味で実質的に同じであるというふうに判断をいたしましたのでこれら2つの調査項目を統合した次第でございます。大平義信君。私これではダメだと思うんですね。この職員会議で少し話しただけでもこの数字カウントされちゃうわけですよね。職員会議で少し話し合っただけではこの前段ずっとルル述べてきたように教員のいじめ対応のスキルが身につくとは私は思いません。職員会議で少し話し合うということときっちり時間を取っていじめ問題について特化した校内研修を行うということは全く違うと私は思うんです。そしてもちろん職員会議で共通理解を図るそれもその時々大いにやったらいいわけですがそれとは別にやっぱりきちんと校内研修をやるんだすべての学校でやるんだということを推進していかなければならないと私は思うんです。こういうふうに質問項目を変えてしまった結果校内研修がどれほどの学校でやられているのかということが分からなくなったんですよ。大臣これは改めて研修それ自体その実施の有無あるいはその中身のどんなふうにやられているのかという中身それを改善していくというためにもそういうことをきちんとつかむということをやっぱり改めてやる必要があると思うんですがいかがでしょうか。松野文部科学大臣。学校において教職員がいじめの問題について学ぶ機会を持っているか調査することは法に基づくいじめ防止等の取り組み状況を把握する上で重要であると考えております。文部科学省としては学校現場の現状を踏まえながら校内研修という名前にとらわれず学校内の教職委員会におけるいじめ問題に関する共通理解を図る取り組みについて実施状況の把握に努めてまいりたいと考えております。大平義信君。研修かどうかという名前の問題を私問うてるわけじゃなくてやっぱり目的なんですよね。やっぱり教員一人一人がいじめ対応のスキルを育んでいかなければならないとそういうために行われている、研修そういう内容になっているのかということをきちんと把握していただきたいということを重ねて求めたいと思います。ジェントルハートプロジェクトは年間最低でも3時間、いじめ対策の担当教員には10時間のいじめに特化した研修を義務付け、そのための財政支援を国がしっかりと行うこと、そして研修の内容としては過去の具体的事例に学ぶことが重要で被害者遺族の話を聞くことや調査報告書を資料に使うことなどを検討するよう求めていることも大臣お伝えしておきたいというふうに思います。教員のスキル向上とともに改善すべきもう一つの点はいじめの対応を、あれこれの一つにしてほしくはないわけですがやっぱりこの課題でも教員の多忙化の問題その解消こそが求められているというふうに思います。教職員定数を改善しクラスサイズを小さくすることはいじめの問題の解決改善のためにも必要不可欠だと思います。しかしながら財務省は今日の午前中の議論でも少しありました今月4日の財政制度等審議会において先10年で教員を4万9000人減らすことができると言ってきました。
全く現場の実態を分かっていない、まあ、許しがたい暴論であり、この点でのはっきりした松野大臣の立場と決意を示していただきたい、定数の改善をしっかりと求めていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。松野文部科学大臣。いじめや不登校を含め学校現場における喫緊の課題に対応するためには、まあ、チーム学校の推進や学校現場の業務改善等の取り組みと合わせ、次世代の学校に必要な指導体制を構築をしていくことが重要だと考えております。学校現場の実情やさらなる対応が必要な課題を踏まえ、平成29年度概算要求においては、いじめ不登校等の未然防止早期対応等の強化、発達障害児等の児童生徒への通級による指導や外国人児童生徒等教育の充実、小学校専科指導やアクティブラーニングの視点からの事業改善、チーム学校の実現に向けた基盤整備などによる次世代の学校地域創生プランの推進などに向け、次世代の学校指導体制実現構想を策定し、教職員定数の改善を要求をしております。文部科学省としては学校現場を支援し、子どもたちの教育環境を充実していくため、必要な教職員定数の確保充実についても全力で取り組んでまいります。大平義信君。教職員定数の改善、クラスサイズ小さくする、少人数学級の拡大を進めていく、ぜひともこの決意進めてきていただきたいというふうに思います。次に、いじめ自死の被害者遺族の知る権利、これをどう保障するかについて伺いたいと思います。朝我が子が行ってきますと家から出かけ、夕方変わり果てた姿で帰ってくる。なぜ我が子が死ななければならなかったのか、親はそのことを強く知りたいと思います。こうした親の願いは私は当然のものだと思いますが、大臣も同じご認識でしょうか。お伺いします。松野文部科学大臣。ご遺族において、かけがえのない我が子を失った悲しみから事案の全容を知りたいという思いを持たれることは当然であると考えております。国のいじめ防止基本方針においては、背景調査にあたり遺族が当該児童生徒を最も身近に知り、また背景調査について切実な心情を持つことを認識し、その要望意見を十分に聴取するとともに、できる限り配慮と説明を行うこと等に留意するとされています。文部科学省としては、学校がこのような認識の下で調査に当たるよう、引き続き法の趣旨の徹底に努めてまいります。大平義信君。しかし現実はどうか見ていきたいというふうに思うんですね。このいじめ防止法が施行されてもなお隠蔽が各地で続いています。一つ具体的な事例をご紹介したいと思うんですね。5年前の9月1日の未明に、鹿児島県の出水市、中学2年の女子生徒が4メートルもの高さの金網をよじ登って九州新幹線の線路に飛び降りて自殺をしました。当時1週間後にアンケートが取られましたが、そのアンケートは開示されることなく、市の教育委員会と学校長をはじめとする学校関係者を中心とする事故調査委員会、さらに学識経験者などで構成する事故調査専門委員会が出した結論は、今回の事故の直接のきっかけとなる出来事は確認できなかったというものでした。遺族はこの委員会の設置に関わっておらず、またメンバーの氏名の公表もされていません。女子生徒が亡くなった直後から、遺族のもとには生徒や保護者からいろいろな情報が寄せられました。また遺族も独自に調査を行い、女子生徒が自死をしたのは学校でいじめがあったからではないかという思いを強くしました。我が子が孫が、なぜ自ら命を絶たなければならなかったのか、それを明らかにするためにもアンケートを開示してほしい、学校や市教育委員会に要請をしてきましたが、受け入れられませんでした。そして事故から4年4ヶ月経った今年の1月8日、アンケートの結果の一部が遺族に開示されました。遺族が起こした裁判によって開示となったものです。今回のアンケート開示が市の教育委員会の判断ではなく、
裁判によって開示されることになったこと、大臣どのように思われるでしょうか。松野文部科学大臣。本件につきましては法施行前の個別案件であり、コメントは差し控えたいと思いますが、法施行後平成25年10月に定められた国のいじめ防止基本方針においては、重大事案の調査を行うにあたり、学校の設置者また学校は被害者に対して事実関係等その他必要な情報を提供する責任を有することを踏まえ、調査により明らかになった事実関係についていじめを受けた児童生徒やその保護者に対して説明するものとしております。大平義信君。この、事故が発生したのは法施行前ですが、これは今なお、続いている問題であります。このアンケートの開示を受けて遺族は再調査を求めているわけですが、市の教育委員会や市長などは挙手をし続けています。挙句の果てには自身には家族の問題もあるようだと、ここでも被害者責任論が公然と表明されるなど、二重三重に遺族を傷つけています。再発防止と遺族のために行うべき調査、先ほど大臣もおっしゃいました、そのはずの調査が遺族を傷つけるようなことはあってはならないと思いますが、大臣いかがでしょうか。松野文部科学大臣。本件については先ほど申し上げましたけれども、法施行前の個別の案件であって、コメントは差し控えたいと思いますが、国のいじめ防止基本方針では背景調査においては、亡くなった児童生徒の尊厳を保持しつつその死に至った経過を検証し再発防止策を講ずることを目指し、遺族の気持ちに十分配慮をしながら行うことが必要であるとされております。一般論として遺族を傷つけるようなことがあってはならないと考えております。大平義信君。直ちに再調査に進むべきだということを私からもお訴えしたいと思います。私が重大だと思うのは、和泉市の教育委員会は次のように述べているんです。国が示した通知や指針に基づき、事故調査委員会や外部委員のみで構成する事故調査専門委員会でアンケートに基づいた調査分析を行うとともに、ご遺族から申し出のあった出来事についても追加調査し、最終的に報告書をまとめられたと述べています。つまり国が示した通知や指針に基づいてやっているから問題はない、そういう態度であり、国の通知やあるいは指針が再調査をしない理由に、あるいは隠蔽の原因になっている、このことであります。大臣、この問題、私、決して他人事じゃないっていうふうに思うんですね。いじめを認めず、発見してもまともに対応せず、そして挙句の果てには隠蔽をする、こうした一貫して事実に向き合おうとしない、その姿勢は許されない、言わなければなりません。そのための改めて国としての仕組み作りが必要で、国の指針の見直しが求められていると思いますが、いかがでしょうか。松野文部科学大臣。繰り返しになりますけれども、本件については個別の案件であり、当該地方公共団体の庁において適切に判断されるべきものであるため、見解を述べることは差し控えたいと思いますが、公立学校の場合、いじめ防止対策推進法第30条第2項においていじめの重大事態の調査結果の報告を受けた地方公共団体の庁は、重大事態への対処または重大事態と同種の事態の発生防止のため必要があると認めるときは再調査を行うことができるとされております。大平義信君。当該の和泉市の教育委員会自身が国が示した通知や指針に基づいてやっていることだと述べているんですね。私、これ決して他人事ではないですし、こうした事態は決して鹿児島だけの問題ではありません。冒頭に紹介した青森の女子生徒のケースでも、ご遺族が子どもたちにとったアンケートを見せてほしいと求めたところ、
全校生徒430人のうちたった21人分、そのアンケート、しかもパソコンに打ち直したものを見せられたとのことでした。その内容はいじめについての情報は一つもなかった。遺族の皆さんがこれだけかと聞くと、これだけだと。原本は見せない。こういうことが全国で依然行われているんであります。遺族の願いに応えるためにも、隠蔽のできない仕組み作りは待ったなしの課題だと言わなければなりません。もう一度お伺いしたいと思います。松野文部科学大臣。いじめ防止対策推進法第28条第 2項においては、学校の設置者または学校はいじめの重大事態の調査を実施したときは、いじめの被害者に対して重大事態の事実関係とその他の必要な情報を適切に提供するものとしております。先般いじめ防止対策協議会よりいじめの重大事態の調査の進め方についてガイドラインを作成するよう提言されたところであり、調査方法、アンケート結果を含む調査結果の情報提供について被害者へ事前に説明を行うこと、被害者側へ説明責任と個人情報保護の観点を踏まえ調査結果の取り扱いについても盛り込む予定であります。また教育委員会、学校等が法や基本方針等にのっとり適切に対応しているかどうか外部からのチェックを受けるようになる必要があると考えており、保護者や地域における法の理解増進を図ってまいります。大平義信君。防止法の中身を大臣紹介されたと思います。必要な情報を適切にというふうにあるわけですが、実態としては適切に行われていない。まさに実行力あるものに仕組み作りを見直す必要があるということを重ねて訴えておきたいと思います。仕組み作りという点で一点お伺いしたいのは初動調査の問題です。いじめが疑われる子どもの自死事案で直後の子どもたち自身へのアンケート調査が何があったのか、事実を把握する上で非常に有効であることは先ほど大臣もお認めになったかというふうに思います。しかしながら実際にこの問題で文部科学省が現場に対して示しているものを見ると、例えば、子どもたちへの調査をするのに保護者の承諾を得なければならない、承諾書を書いて提出してもらうようになっていたりだとか、あるいはまた子どもたちへのアンケートの案文を見ても回答を書かせた上で最後に記名を求めるものになっております。以前は記名はしてもしなくてもいいとなっていたのをわざわざ記名せよというふうに変えてきているのであります。大臣、これは速やかな調査、あるいはまたありのままの事実を子どもたちが書く、そのことへの障害になるのではないでしょうか。承諾書はやめるべき、そして無記名もしくは記名選択肢的に改めるべきだと考えますが、いかがでしょうか。松野文部科学大臣。自殺の背景調査は、自殺という重大な事態に関わる調査であるため、自殺が発生した後には周囲の児童生徒にうつ、不安などの反応が現れることがあり、調査への参加を無理強いせず本人の意思を尊重することが必要であることなどの理由から背景調査の指針において承諾書のサンプルを示しているところであります。また指針において時として噂や憶測、悪意のある記述等が含まれる危険性もあり、無記名式の場合このような記述等をその後の聞き取り調査で確認できなくなるなど、調査実施上の困難が生じる可能性があるとしており、記名式とすることが望ましいと考えております。大平義信君。この調査は何のためにやるのか、一体何が大事なのかということをもう一回明らかにする必要があると思うんですね。私はかけがえのない一人の子どもの命がなくなった、それに対して何があったのかをみんなで全力で明らかにすると、ご遺族の当たり前かつ最大の願いであり、また再発防止にとっての必要不可欠の取り組みでもある、そして子どもたちの人生にとっても大切なことだというふうに思います。
私は例えば2段階にしてもいいというふうに思います。まずは直ちに全員に無記名でとにかく知っていることをありのままに書いてほしいと一斉に調査を行う。そしてその後の追加調査は必要に応じて、よく検討もして、そこでは保護者の承諾やあるいは丁寧に説明するという、そういう段取りを踏むということもあると思います。そんなふうに2段階でやるということも含めてこの問題検討していただきたいというふうに思います。大臣、隠蔽を防ぎ被害者遺族の尊厳を守るためにも以下の提案したいと思います。教育委員会や学校が持つ情報を被害者遺族と共有する仕組みを作ること。調査内容、調査方法についても被害者遺族が意見を言え尊重される仕組みを作ること。調査報告書に被害者遺族の記入欄を設けること。これらの提案について検討するよう求めたいと思いますが、いかがでしょうか。松野文部科学大臣。国のいじめ防止基本方針においては自殺の背景調査の留意事項として調査を行うにあたり、学校の設置者または学校は調査の方法についてできる限り遺族と合意をしておく必要があるとしております。また同基本方針においては調査主体が調査結果を学校の設置者に報告する際、遺族が希望する場合にはその所見をまとめた文書の提供を受け調査結果の報告に添えて提出するものとされているため、このような対応が徹底されるよう周知をしてまいりたいと考えております。大平義信君。よく学校の責任が問われると裁判に訴えられる、だから隠そうということに学校あるいは教育委員会になるわけですが、実際はこれ全くの逆であります。ご遺族は何よりも何が起きたのか、その真実を知りたいだけであり、それが隠されるのが何よりの不信の原因になっている。そしてやりたくもない裁判を起こさざるを得ない、その最大の理由になっているわけです。大臣、このことをどう思われるでしょうか。ご答弁いただきたいと思います。松野文部科学大臣。いじめを原因とした子どもたち生徒児童の自死についてはですね、これはもう先ほど答弁をさせていただいたとおり、お亡くなりになった ご本人の尊厳をしっかりと守りつつ調査が進められるべきものだと思いますし、かけがえのない我が子を失った保護者の皆さんにとってはですね、その事実関係を知りたいというのも当然のことであろうと思います。そこに至っては先ほど申し上げましたが、保護者の皆さん方の意見もしっかりとお聞きをするということが重要でありますし、何よりも学校やですね、教育委員会によって事実関係が隠蔽されるようなことはあってはならないことだと考えております。大平義信君。大臣もその有効性重要性を認めておられますこの初動調査、私たちはできるだけ3日以内に行うべきだということも併せて求めたいと思います。私たち日本共産党は2012年11月にいじめのない学校と社会をとの提言を発表しました。今日議論してきました目の前のいじめ対策の問題に加えて、いじめ解決に取り組むための条件整備、とりわけ35人以下学級の推進はこの課題においても直ちに進めなければならないと思います。何よりも子どもたちの命を守る、そのために全力を尽くす決意重ねて申し上げまして、今日の私の質問を終わりたいと思います。ありがとうございました。